はじめまして、えいくら小杉です。寝起きです。ちょっと今日はね、このアイドルのショールーム配信みたいな画角でお送りするわけなんですけれども、久々にちょっとスポマンの話をしていこうと思います。年末なんで、ね、せっかくなんで。僕はですね、もう幼少期の頃からずっとこのスポーツマンナンバーワン決定戦3にはですね、お世話になっていて、ずっと。だから、あらゆる物事をこうスポマンの目線で測りたがるんだよね。だから、芸能人とか見ても、あ、この人スポマンに出た人だとか、あと別のなんかスポーツ系のこうバラエティ番組とかに出た時に、この人スポマンで活躍してよねとか、ファイナリスト残った人だみたいな、だから活躍するでしょみたいな、もうなんかあらゆる物事をスポマン基準で測ってしまう、そういった現象を起こしてしまうぐらい、まあどっぷり使ってたんですけれども、まあそんな中番組が終わって、でも終わるってことは、まあ俺の人生も終わるっていうことと、まあ同義なんで、死の淵をさまよってるような、そんな最中、2020年、TBS がですね、久々にこのスポーツマンナンバー決定戦の番組を放送したんですね。なんか令和によみがえるスポマンみたいな。で、それを放送した時に、俺の中で一つ確信したことがあって、まだ TBS はこのスポマンというコンテンツを諦めてないと。終わらせるつもりはさらさらないと。その過去の遺物としてね、扱うのではなく、今はまだ生きてるぜ、俺たち、みたいな。そういう気概を俺は感じた時に、これ、来年復活するんだ。スポマン来年復活するんだな。っていう心持ちで俺は2021年過ごしてたんですね。で、過ごしてサバイブしてきた結果、もう年末っていうね、2021年ももう終わるっていうところで。で、普段テレビ番組のそのタイムテーブルとか全然気にしないんだけど、もうここぞとばかりに、この年末、大晦日ね、そして年始、もうありとあらゆるタイムテーブル見たんですけれども、まあ、スポマンらしき影は、まあ、無っていうね、ないんですよね。っていうことは、まあ、2021年は、放送しないと。で、これは、まあ、普通に考えれば当たり前なんですよね。やっぱり何て言っても、やっぱそのコロナ禍っていうね、そういった状況で、こう、屋内、室内で、なんか、もう演者さん、スタッフさん、めちゃくちゃ集まって、それで収録しますなんて、そんなことしたら、まあ、TBS が、まあ、漢字2文字で表すんだったら、まあ、炎上ですよね。まあ、もしくは批判の的に、ね、なってしまう。何やってんだ TBS っていうふうになってしまうんで、まあ、現実的ではないと。ってなったら、コロナが収まるまでは、まあ、スポマン無理だなと。そうなってくると、やっぱり俺自身も、また死の淵をさまようね。そういった日々を過ごさなくてはいけないのかっていう。死の淵をさまよう準備をしようと。していたその刹那ですね、その瞬間にふとですね、まあ、希望の光っていうのが見出すことができたわけなんですよ。で、それが何かって言ったら、まあ、スポーツ男子頂上決定戦のプロデューサーの畠山渉さん、これちょっと呼び方合ってるかちょっと分かんないですけど、畠山さんかもしれないんで、これ間違ってたらめちゃくちゃガチで謝罪したいんだけど、まあ、今回ちょっと畠山さんという呼び方で統一して話を進めていこうと思うんですけれども、その畠山さんがですね、非常にこう強いスポマンイズムっていうのをこう胸に秘めて、こう仕事をなされてるのかなっていう、そういった強い出来事、そういうことを思う強い出来事っていうのが一つあったんですよ、今年。で、その何かっていうと、霜降りミキ ＸＩＴ っていう番組、バラエティ番組があって、で、その中でですね、突然、その、ナインフープス、と、あと、モンスターボックスの企画を久々に復活してみましたみたいなコーナーね、そういった放送をしたわけなんですよ。で、正直言ってその番組の趣旨というかテーマというか、明らかにちょっと逸脱というか浮いてるんですよ。どうした急にみたいな。なんですけれども、やっぱこの畠山 P のね、プロデューサーのこの権力を行使して、もうとにかくもう実現させたわけですよ。モンスターボックス大会っていうのを。まあ、番組の中のミニコーナーっていう感じで、まあ、放送されたんですけども、ただ結構ガチめなんですよ。人選も那須川天心で、陸上の藤光で、あとジャニーズから塚っちゃんで、ご存知池谷直樹ね。もう47歳だからね、池谷直樹に。でも47歳の池谷直樹にどこまで今飛べるんだろうっていうね、そういったこう楽しみもあるから、全然で、その番組のまあ位置、一つの企画であるわけなんですけれども、ただそれでも結構ガチめなんですよ。まず人選が那須川天心で、陸上の藤光で、ジャニーズの塚っちゃん、あとレジェンド池谷直樹、もう47歳だからね。
結構ガチめのバランスのいいバラエティ豊富な人選だなって思います。で、この放送によって証明できたのは、まずモンスターボックスの撮影はできると、可能であるということなんですね。で、もう一つ実はこれが一番ね難しい課題なんですけれども、これが難題なんですけども、撮影できても放送する場がないんですよ。だってスポーツマンナンバー決定戦っていうその枠取れなきゃ意味ないわけであって、ってなった時にじゃあどうするかっつったら、要は畠山さんがプロデューサー担当してる番組をもう増やすしかないと、我々スポマンイズムを持ってる人からするとね。っていうのも、そのモニタリングっていう番組があるんですけども、彼エグゼクティブプロデューサー担当されてるんですよ。畠山 P が、畠山 EP になるわけなんですけども、その畠山 EP がですね、無理っくりですね、ショットガンたちドッキリっていうのを時々やるんですよ。で、はっきり言ってドッキリ系の、まあ、番組なんですけども、とはいえ異質なんですよ。突然どうしたみたいな、なんか空気違うぞみたいな、もうゴリ押ししてるわけですよ、畠山さんが。まあ我々からすると、まあ、一種の、まあ、工作活動というか広報活動というかね、すごいありがたいんですけども、やっぱこの高視聴率の番組でお茶の間の皆さんにも、まあ、スポダン、まあ、スポマンとか、あとショットガンタッチっていうもののこう存在感っていうのをこうアピールしていく、こういうものがあるんですよっていうのをね、お茶の間に伝えるっていう意味では、まあ、嬉しい、ありがたいことをやってくれてるなっていうふうには思うんですけれども、なのでその現実的な話をすると、その霜降りミキジットの、まあ、これから先のどっかの放送でまたこういったなんか復活企画みたいなのがあるかもしれないなっていうぐらいで、まあそれをぐらいに留めておくのが、まあ現実的な発想だと思うんですけども、ただ俺は、まあでかいこと言うと、このモンスターボックスの放送、うん、これ成功させたことによって、まあ2022、まあ2022つうか、まあ2022、うん、これスポマン復活するな、まあ、するなっていうか、するんだ、あ、するんだっていう今気持ちでいますね。うん、っていうのもですね、やっぱりこの TBS のこの年末、大晦日、あと年始元旦の、うん、ゴールデン番組見てみたんですけれども、そのタイムテーブルでね、なんか大したことないんですよ、正直言って。特に大晦日ひどくて、今年ザ・鬼退治っていうその子供向けの、まあ、バラエティ番組なんですよ。で、それをゴールデンに持っていってるわけなんですね。まあわーわー言うとりますけれども、それで込み入ったことはまあわかんないですね。大人の事情とかなんかいろいろあると思うんで、まあ、そこら辺はわかんないんですけども、ただ一つ言えることは、復活します。はい、今年復活します、それだけです。2021じゃなかった、今年だった、2022だった。ちょっと早とちりしちゃった、うん、ちょっとせっかちなとこあるから、うん、だからとりあえずミキシモフリジットで調整準備して、畠山さんがね、でモンスターボックスの放送成功させて、で今年ですわ、うん、2022、これ本ちゃんです。それが分かっただけでも実りのある年だったな、2021。うん、ありがとうございます、本当に。これはだから今年は、期待して、ちょっとね2022年末すごい楽しみにして、人生歩んでいこうかなと思っております。